涙がすべてを洗い流してくれたら、あれもこれもそれも全部忘れられるだろうか。夢や希望や過去や未来は夢うつつとなって過去や未来よりも今と有限実に振り回される日々に精一杯で自分を見失い必死こいて頑張ってきたつもりが、わけもわからずにもがいてさまよってなりふり構わず自分をさらけ出して生きたつもりが結局作りもんだった。フィクションの世界みたいに自分自身を演じてきただけ、自分なりに生き抜いてきたのだから、もう十分だと思っていた人生が実際失敗の繰り返しで、誇れるもんなど何一つなくて、振り返れば振り返るほどに笑い草にしかならなかった。生きたくても生きたくても生きづらくて、泣きたくても泣きたくてもおかしくておかしくておかしいな人生すぎて、自分のことを嘆くよりも笑ってしまうくらいに、真面目に振り返られない、馬鹿らしいことばっかりだったから、愚か者だったと笑い飛ばせたら、どんなに楽な気持ちになるだろう。あれもこれもそれもすべて自分の肥やしになったからよかったと言えるくらい
ずぶとい人間で、あればよかったのに。目を閉じて己を見つめた時に、自分には自分さえもないと気づいて、知っていた。だけど目をそらして、生きてきた。人は涙を流す時に、後悔が蘇る。その後悔を涙として流すだろう。